ごきげんよう、上川薫です。今回取り上げる話題はウクライナ関連ニュース。主なニュースとしては3つ取り上げていきます。まず第一に日本との関わり。ウクライナに対する砲弾供与は各国において行われているのですが、現在のところ生産があまりにも追いつかない状況になっています。そのため、回り回って日本に対して砲弾を作成する上で必要な火薬類についての購入を打診したというのがニュースで報じられています。日本は直接的にはウクライナに対する軍事支援は全く行っていない国の一つなわけですが、このように分かりにくい、見えにくいところからウクライナに対する側面支援ができるかもしれません。二つ目に取り上げる話題は、永世中立国スイスがウクライナに対してどのように関わるかについて取り上げようと思います。前回の動画において、対空戦車ゲパルトをアメリカが調達してウクライナに供与するという話をお伝えしました。対空戦車ゲパルトの弾については、スイスのエリコン社というところが作っていたため、直接的にウクライナに対する供与や販売、輸出許可などをスイスが中立であることを理由として断っていたといったことがありました。その後どうなったか、そして現在のスイスはウクライナに対する支援をどう考えているのか、そのあたりの関連ニュースを取り上げていきます。最後にウクライナの戦況について、少し短めですが、イギリスから供与されたストームシャドウが今日も猛威を振るっていることについて一言コメントしておきましょう。それでは早速日本の関わりからニュースを見ていきます。米軍が日本から火薬の調達検討、ウクライナ向け砲弾用。ウクライナへの軍事支援を続けるアメリカが砲弾の増産に必要な火薬を日本企業から調達しようとしていることが分かった。西側諸国がウクライナに戦車などを送る中、殺傷能力のある武器の輸出を禁止する日本は、防弾チョッキなどの供与に留めてきた。政府が輸出を認めれば、間接的ながら弾薬の支援に関わることになる。事情を知る関係者2人が明らかにした。うち1人によると、アメリカは陸軍の交渉で製造する 155mm 砲弾に必要なトリニトロトルエン TNT の調達を日本企業に打診した。155mm はウクライナ軍が最も多く使う砲弾の一つで、ロシアの軍事侵攻が長引く中、支援を続ける米軍は増産するための TNT が不足している。アメリカは日本を弾薬製造の供給網に組み込みたいと考えていると同関係者は言う。日本は防衛装備移転3原則で武器輸出を厳しく制限し、砲弾など殺傷能力のある装備は国際共同開発したものを除いて輸出を禁じている。特に紛争当事国への輸出は全面的に禁止してきたが、ウクライナ向けは昨年運用を変えるなどし、ヘルメットや防弾チョッキを供与した。一方、堅牢さが特徴のパナソニックのノートパソコンなど、軍が使うものでも一般に購入できる製品は三原則の対象にはならない。複数の日本政府関係者は土木工事などに使う火薬であれば、米軍の砲弾向けでも輸出できると話す。輸出を管理する経済産業省によると、火薬類は必ずしも三原則の対象にならない。外為法に基づき審査し、問題がなければ輸出を許可する。一般に入手可能な火薬であれば、用途が砲弾であっても民生用として審査するとしている。ウクライナ向けの弾薬供給が不足する中、アメリカは日本を含め同盟国、有志国に協力を求めている。サリバンアメリカ大統領補佐官は G7 広島サミットの期間中に開いた記者会見で、ウクライナの継戦能力を維持するために必要な物資を確保することは、引き続きバイデン大統領の最優先課題だと語った。ロイターが日本火薬工業会の会員企業のうち、火薬類を扱う22社に問い合わせたところ、TNT を製造していることを確認したのは中国火薬のみ。同社はロイターの取材に対し、TNT を製造しているものの、輸出についてアメリカ政府及び米軍から直接打診を受けたとの事実はないとした。防衛装備庁や企業などを通じて、アメリカ側と協議しているかどうかについては、個別の商取引については細部を答えていないとコメントを控えた。岸田政権は昨年末にまとめた国家安全保障戦略など、防衛3文書に3原則を見直す方針を盛り込んだ。与党の自民党と公明党が運用指針の改定に向け現在協議しており、殺傷能力のある武器輸出を可能にするかどうかが議論の焦点となっている。ウクライナの戦場においては、日々激しい砲撃戦が繰り返し行われ続けてきています。そのため、NATO 各国はウクライナに対して砲弾の供与を続けているわけですが、生産は全く追いついていないのが現状です。というのも、国家間の戦争が激しく行われ、しかもそれが
長期間続くということは想定していなかったし、ましてやその戦闘が砲撃戦が主体になるなどとはあまり考えられてきていませんでした。そのため NATO 各国における軍需産業においては、砲弾の製造能力はそれほど高く維持されてきたわけではありません。国家間戦争のような大量消費がなければ、基本的には訓練用もしくは備蓄用のものを細々と作り続けるようなことになっていましたから、大規模な生産施設はほとんどのメーカーがもはや閉じていた状態だったわけです。ウクライナに対して大量に供与すると同時に NATO 各国の備蓄砲弾についてもどんどんと目減りし、それらを埋め合わせるために NATO 加盟国における軍需産業の生産だけでは全く追いつかず、それ以外の国などに対しても発注が行われています。代表例としては、注文を大量に受けて稼ぎまくっているのは韓国企業です。韓国においては砲弾類だけではなく戦車や装甲車などもヨーロッパに対して販売することに成功しており、ロシアによるウクライナ侵攻で最も潤った軍需産業の一角だと言えます。そしてアメリカ自身も韓国に対して何十万発単位の砲弾の注文などを行っていますから、もっともっと欲しいという状態なわけです。そこで浮上してきたのが今回の話。日本に対しても少しでも生産を振り分けることができないだろうか。しかし最終製品としての砲弾などを注文したとしてもそれは問題が発生するかもしれないということで、火薬の段階において注文しようという話になってきたわけです。日本国内においても兵器輸出に対しては非常にアレルギーの強い人たちも多いですから、このような素材段階とでも言えるような状態での販売であれば大きく拒否感が出ないうちに取引がまとまっていく可能性があります。私自身は日本の防衛産業はもっと輸出産業化すべきだと考えていますから、こうした実績を作るという意味においては、火薬の販売というのが進むのも別に悪いとは思っていません。ちなみにアメリカの場合だと、供与する前提でメーカーに対して発注するときには、当然のようにお金を払いますから、別に日本のメーカーに対してもタダでよこせといった話をするわけではありません。あくまでも商品を購入するだけの代金を支払った上で受け取り、それらを砲弾に仕上げた上でウクライナに供与する可能性があるというわけです。こうした話はウクライナ関連のニュースにアンテナを張っていない人であればおそらくは見逃してしまうニュースだと言えるでしょう。続いてはウクライナ関連ニュースの一つとして、永世中立国スイスがウクライナとの関係において結構重要だなという話をしようと思います。まずはスイスの企業がレオパルト1をウクライナに供与できないものかとあがいている話から見てみましょう。スイスの防衛企業 RUAG はウクライナに供与するためにドイツ製のレオパルト1戦車96両を売却したいと考えている。同社の報道官が明らかにした。RUAG 社の代表者らはすでに売却の承認を得るためにスイス国家経済事務局に公式書簡を送っている。7年前、RUAG はこれらの戦車をイタリア軍から購入。再販の機会を望んでいました。今後輸出に関する最終決定はスイス事務局が下す必要がある。そこで申請が承認されれば、戦車を修理のためにドイツに送ることができる。レオパルト1戦車はラインメタル社に引き取られ、修復後、おそらくウクライナに送られる予定です。しかし、今のところスイスは第三国を通じてウクライナに軍用兵器を提供することを実際には支持していない。スイスの厳格中立の立場のため、同社はまだ決定を待っているところだが、今のところレオパルト1戦車の販売の見通しは暗い。戦車の販売に興味があるのは RUAG だけではありません。以前は最大の民間戦車隊を保有するベルギーの民間企業 OIP ランドシステムズもウクライナに戦車を販売すると予想されていました。同社の格納庫には、レオパルト1戦車50台、ドイツの対空戦車38台、オーストリアの SK105 軽戦車112台、イタリアの VCC2 装甲兵員輸送車100台、M113 装甲兵員輸送車70台が収容されています。スイス企業がレオパルト1戦車を売却し、ウクライナ供与に役立ててほしいなと考えているわけですが、国家としてのスイスはそのような計画に対して立ちはだかっている状態です。スイスの国民議会、下院は1日、他国が保有するスイス製の武器をウクライナに移転することを特例的に認める法案を否決した。同日には両国の大統領がモルドバで会談し、人道復興支援について協議していた。議会の委員会が提出した法案は反対98票、賛成75票で否決された。人口880万人で四方を他国に囲まれた内陸国スイスは長年にわたり武装中立を維持。男性には兵役義務もある。
だが、ウクライナ侵攻を受けて中立方針の是非をめぐり激論が交わされてきた。スイスは EU 加盟国ではないものの、EU と同様の制裁をロシアに課している。一方で、ウクライナや友好国から圧力を受けても、自国製兵器のウクライナ移転を許可することは拒否し続け、軍事的中立を貫いてきた。これまでドイツ、スペイン、デンマークなどが移転許可を直接的に要請してきたが、スイス側は拒否してきた。ヨーロッパには退役した戦車を購入し、いずれはそれをまた別のところで販売してなんとか利益を稼ごうという会社があるようです。例えば現在ドイツで再生修理されているレオパルト1戦車も、もともとはドイツが退役したものとして払い下げ、それが民間企業の手に渡り、長年倉庫で眠っていました。それがロシアによるウクライナ侵略に伴って戦車を買い戻す、そして当然のように払い下げの時よりも高値で買い戻すといったことから倉庫で眠らせていた会社はそれなりの利益を得て、レオパルト1戦車が現在のところ再生され、最終的には100両がウクライナに供与される予定です。スイスの企業もイタリアから退役した戦車を購入し、これをいつか販売しようとしていたわけです。ただし、今回はスイスがその計画にとっては障害となっています。現在のところスイスはロシアによる侵略を批判していますが、あくまでもそれは国際法を乱しているロシアに対する中立の立場からでの批判であって、決してウクライナ側に立ってウクライナに対して軍事支援を行おうといったわけではありません。例えば何度となくこのチャンネルで登場してきている対空戦車ゲパルトですが、このゲパルトの機関砲弾はスイスの企業エリコンによって作られたもので、そのためゲパルト用の砲弾をウクライナに供与や販売するにあたってスイスが許可しないという問題が以前からありました。ちなみにこの問題は以前の動画でもコメントされた方がいますが、現在のところは解決しています。なぜならばエリコンはドイツのラインメタル社という軍事企業によって兵器部門が買収され、砲弾の製造ノウハウなどをドイツ側に渡すことができます。ですから親会社でもあるラインメタルがドイツの工場において対空戦車ゲパルト用の機関砲弾を新たに製造するラインを立ち上げたことから、この問題は今のところ解決しているのです。ただ、スイスのこうした中立を守ろうという姿勢のために残念ながら、スイス製の防空兵器についてもウクライナに供与する話は今のところ頓挫しているようです。今回スイス議会において、スイス製の武器をウクライナに供与や販売することに対して、特例的な許可を認められなかったというのは、残念ながらまだまだスイスは長年守ってきた中立性の維持にこだわっているとも言えます。しかし今回一つ問題なのは、このようにどこかの国が困っていてスイス製の武器や弾薬類などが必要となった時に、スイスが中立性を盾にして移転譲渡販売などができないというのであれば、これは問題だなと考える国が必ず今後出てくるはずです。そうした意味ではスイスはもうちょっと柔軟に今回の件に当たってほしいものです。少なくともスイスはロシアに対して経済的な制裁を行うにあたって、ロシアの方こそ国際法違反の行為を行っている、このことを真っ向から批判しているのです。決して中立だからといってロシアの行動を黙認したり無視したりはしていません。間違っているものは間違っているんだと批判しているわけですから、侵略されている側に対する便宜を図るというのも決して中立性から逸脱していないと私は思います。それでは最後にウクライナの戦況についての一言コメントをしておきましょう。ウクライナの戦況解説といっても現在のところ戦線全体が動くような大きな戦闘は起きていません。今日目立ったのは南部戦線において、これまでハイマースの攻撃が届かなかったところに大きな爆発が起きていることです。これはウクライナに供与された巡航ミサイルストームシャドウによる攻撃だと見られています。特にベルジャンシクの港に対する攻撃はかなり大きな煙が上がっており、港にある程度望みされていたような何かしらの爆発物なども一緒に吹き飛んだ可能性があります。このところストームシャドウによる攻撃によって明らかに今まで攻撃できていなかった前線司令部や武器弾薬庫、燃料貯蔵庫などに対する攻撃が成功しており、供与された兵器の力がかなり発揮されています。というわけで今回の動画はここまで。まず第一に取り上げた話題は非常に目立たないのではあるのですが、日本の火薬類などがウクライナ支援のために役立とうとしているかもしれません。小さな変化の兆しかもしれませんが、
このような一歩一歩が私は大事だと思います。そして2つ目に取り上げた話題は、永世中立国スイスにおいて中立性をどこまで維持するか、企業や国民そして議会などで様々な動きが起こっています。企業としてはウクライナ供与のためにビジネスをしたいし、国民の中でもロシアに対する反感から議会に働きかける人たちもいます。しかし、まだまだ議会の総意として中立性から一歩踏み出るようなことは難しいのかもしれません。しかし、スイスがもう一歩踏み込んでくれたら、ウクライナに対する兵器支援なども結構円滑に進むかもしれません。日本ではあまり知られてはいませんが、スイスは永世中立国ではありますが、同時に武装中立国であると同時に兵器産業についてもこれまで輸出産業化してきました。ですから、スイスがスイス製の兵器をウクライナに供与販売することを認めるようなことになれば、ウクライナに対する軍事支援も各国でスムーズに進むかもしれないのです。それでは動画を最後までご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録していない方はぜひともチャンネル登録していってください。そして動画を見終わったら評価ボタンのクリックと、あなたの感想コメントよろしくお願いします。それでは次の動画でまたお目にかかりましょう。またね。